大塚久美子さんとコラボするんですかということで、実は大塚久美子さんと僕会食行ったんですよね。で、実はねこの大塚家具の僕これね今ここ話せないんですけど、むっちゃすごいですね。やっぱ大塚さん、久美子さん自体はまともでしたね。超まともで常識人ですし、あの人ほどすごい人やっぱいないっていうか、なかなかの優秀な経営者です。で、まあ正直言いますね、お父さんとか他の親族の方がやばいですね。はい、でこれちょっと今は言えないんですけど、もし対談してくれることになればそれは言ってくれると思うんですね。で報道されてた事実と本当の事実って全く実は違うんですよ。で久美子社長からすれば、いやもうそれ言いたかったけども実は株価に影響するインサイダーみたいな話になっちゃうから言えなかったんだと、そうじゃないですって否定できないことばっかりをマスコミはついてくれる作るんです。そうなんですよ。なのでそれについてはコメントできませんになっちゃうんですよ。それを言っちゃうと否定すると株価が下がったり上がったりするような内容ばっかりだったらしいんですよね。でその中でも結構これひどいなみたいな、これ作り話だなっていうのが本当皆さん思ってると思うんですけど、大塚家具の久美子社長が実は会社を乗っ取ったみたいな感じで思ってる方多いじゃないですか。実はこれ真逆なんですよ。これ知らない方がめちゃくちゃ多いみたいで、僕も全然知りませんでした。もともと久美子さんがいて、社長の座を奪ったもんだと思ってたんですよね。で実はそうじゃなかったんですよ。すでに久美子社長何年も社長されてるんですよ。もう何年も前から実は大塚家具の社長をやってたんですよ。そこにいろんな絡みがあってそこを奪おうとしてきたっていう、お父さん側と実はそのね、まあ、これはあんま言えないですけど、この側がなんだろうね、やり始めたみたいな、そんな感じですね。でもともとその会社で実績出てたんですよね。実は赤字のところを黒字にしたのが大塚久美子社長なんですよ。で黒字にしたにもかかわらずそういうことをやってきて、会社なんていうのは実はお金を生む箱だと思ってる人間がいるわけですよね。その人間が誰が社長やっても同じはずだから交代しろみたいな感じになって、実際交代した途端に今赤字になっててるみたいな、交代したじゃないね、その時にとやかく言ってきてイメージ悪くなっちゃって、で元々の久美子社長がまた選ばれたのにやっぱりその風向きが悪くなっちゃったんですよね、マスコミのその変更報道によって。なので何事もなければずっと実は黒字だったんですよ。それにもかかわらずそうなっちゃった。黒字にしたのも実は V 字回復させたのも久美子社長だったんですよね。このあたりちょっと触りの部分しか言えないんですけども、ちょっと実際にちょっと対談してそれを聞き出せたらいいなと、みんなの前で自分の口で言っていただかないと、僕が言うのはねちょっとあまりにも良くないかなと思ってるんで、ちょっと軽い触りの部分だけねちょっとお話ししました。はい、あの人はね経営コンサルもされてて未だにやってるんですよ。ですごく優秀です。いろんなことを話まとめられてましたね。講演会してるんで、実はその経緯とか、こういうことが起こったんだよみたいなのを結構ね綺麗な表にまとめられたりしてたんで、やっぱりすごかったなって僕たまに言ってたんですけどね。ただ乗っ取ろうとしたと思ってたんで、そこがちょっと誤解があったんで、でも久美子社長の方が実は正しいんじゃないかなっていうのはずっと言ってたことなんで、確認できてよかったなっていうふうに思いますね。はい、っていうことです。